抜きされるんじゃない、総合。ありがとうございます。じゃあ、かやくさんの枠でお疲れ。あ、最後パルパルなナイス押してくださいね。押し忘れ。夕方ぐらいからやるかもしれないんですけど、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。パルパルメガホン、ありがとう。タルタル、失礼いたします。あ、ありがとう。ゆきともさんもいらっしゃい。あれからさんもいらっしゃい。お疲れ様です。パルパル、ごめんね。いや全然大丈夫だよ。小太郎さん、カップカップさん、ランマさん、いらっしゃい。お疲れ様です。6時からね。じゃ、一応鉄板場見つかったのでやります。一応ちょっと待ってね、配信簿で。一応ね、掃除しました。今日の掃除はドンチキヤマちゃんさんいらっしゃい、ニットさん、角煮ちゃんいらっしゃい。これ全部ちゃんと拭きました。社長がね、リスナーさん、社長のトレーディングルームですか、配信部屋、これ全部きれいにしました。まあこれきれいになってないように見えるんですけど、まあきれいにしました。で、社長が床も全部きれいにしたから、あのバッシュ吐いたらキュッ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 言いますね。小白いらっしゃい。タッターさんもいらっしゃい。きれいにしました。はい。で、社長がね、目がすごい疲れてるっていうんで、掃除してたらね、サプリメント出てきました、これ。はい、サプリメント。で、社長にね、これ、飲み物と、デグラチェフさんありがとう、飲み物と、これね、社長へって書いてね、置いときます。僕があのワンライブに必要ね、必要な存在といらないこと言われないためにね、僕も必死でね、配信と家事マネージャー業務やりますんで、よろしくお願いします。はい、櫛わかんない。櫛はわかりません、使ってるか使ってないか。一応ね、はい。あ、みかんちゃんもいらっしゃい。必死かって、それは必死に決まってるだろう。ナナちゃんありがとう。クシは分かりません、社長に聞いてください。伝わってる。あ、一応トイレ掃除、お風呂掃除も全部しましたね。トイレ掃除もね、駒使いでも犬でも何でも言ってください。僕は一生懸命やるだけなんで負けませんよ、リスナーさんね。で、トイレもきれいにしました。はい、ここもピカピカに。で、シャンプーの補充ね、シャンプーの補充もしました。で、これダブも全部入れました。はい、ありがとうございます。トイレも掃除しました。換気扇回ってない。本当だ、換気ついてなかったわ。よくわかったね。換気これずっとつけときますね。ここ開けるってことかな。ここもちょっと掃除しとくわ。ここも拭いてなかった。ちょっとすいません、ここやってなかった。当たり前のことしてるだけやん。はい、ありがとうございます。当たり前のことしてます。はい、当たり前ね、当たり前のことを大げさに言ってます。ありがとうございます。はいね、リスナーさん、これはリスナーさん、あの家事なんですけど、主婦の人だったらまあね、何も言わずにやるんでしょうけど、違うんですよ、これ仕事でやってるんで、評価してもらわないといけない、いけないんでね、アピールさせていただきますね。掃除道具あるって言ってる。 ありがとう、はるこさん。一応探り探りやっていて、掃除道具こことかに入れてるから。素晴らしい、ともありがとうございます。あ、いつもありがとうございます。花火の方ありがとう。当たり前のこと。
いやみんなリスナーさん厳しいね。みんな厳しいわ。みんな厳しいですね。あのもう比べるコメントもやめてね。もういい加減ブロックしますよ。もうマリオさんはリスナーさん、僕はまだマネージャー業務振られてないから、俺はまだなんか仕事2つか3つしか任せられてないから、それはまた月曜日からやるんですけど、僕は一応手持ち時間いっぱいあるんでね、これやってるだけで、マリオさんはいろいろやりながらやってるから、マリオさんとなんかもう比べたりするのもやめてください。マリオさんこの枠見てたら不快になっちゃうんで。マリオさん言ってたよ、あのプライベートで言っていいかな、やっぱお客さんに、はい、なんか拡散別に好きだけど、はい、ヘイト向ける節があると、それが嫌らしい。それは最近ですか？まあ、前の話だね。ありがとう、5つ森レコの方、一昨日ぐらいに聞いた話だからね。それでもって言ってた。うん、何もしてなかったとしてももうそういうの書かないでください、仲間なんで。でもね、かやくさんで一緒にいるけど、正直言っていい、はい、俺かやくさん前の時ね、はい、すっごい正直ヘイト向けられたなって思ってたのよ、はい、でも今回来てかやくさん、はい、2日ぐらいいるけど一度もヘイト向けられてない。ヘイト別に向けようとして向けてないですし、なんでそういう風に言ったかっていうと、はい、俺皿洗いしてね、はい、食器置いたじゃん。そしたら放送つけて、はい、全然洗えてないじゃんこれ、誰が洗ったのって、はい、責め立てるようなこと言ったからさ、はい、だからあヘイト向けてるなと思ったの、その前の時はね、はい、ごめんね。でも今回は普通に人として接してくれてるから、うん、かやくさん本当いい人。ありがとう、うん仲間だからね。ありがとうね、かやくさん、うん、まあやろう、ヘイト向けようとしてやろうとしてないからね、そもそも。だってかやくさん、いじっていいからね、俺のことをめっちゃ。ありがとう。ちょっと、いじっていいね、あんま寝れてない。キャリーちゃんみたいにいじっていいからね。ありがとう、うん。ヘイトも向けていいよ。はい、うん、俺も向けるから。向けられたら。で、ちょっと話戻るんですけど、リスナーさん、人ってね悪いところばっかり見つけちゃうんですよ。短所、わかる、長所より短所の方が見つけてしまうんですけど、うん、大変だよ。心ちゃんもいいです。お花火、生きた伝説科学たる、あいつ、おーい、ユリコー、ありがとうございます。ユリコー、ドゥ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 。人ってね長所より短所の方が見えてしまうんですよ。で、マリオさん本当やること多すぎて頑張ってやってるよ。だって現に、うん、あ、外でやろっか。パパルもゆっくりしてて、うん、俺外で競馬。あ、いいよ、俺こう隣の部屋にいるよ、ごめんね、うるさくて。いや、社長でも結局部屋を、あ、そっち、あ、そっちか、そういうことね、交代してくるってことね。うん、外でもうやって、社長にも戻ってって言っといてね、リスナーさん言いにくか、外で、うん、パルパルもゆっくりゆっくりしててね、うん、家で疲れてるから。ありがとうね、今日ね、リアトツ町もあるし、自分じゃ外で、うん、外 Wi-Fi あるから。外 Wi-Fi ないよ。いや、 Wi-Fi 飛んでるの、ここは、ここまでは。あ、社長終わったんで家、今あれか、バトル中か。森猫ありがとうございます、ありがとうございます。あ、完全匿名の方がね、完全匿名の方、森猫ありがとうございます。誰が投げたか分かりません、ありがとうございます。X ありがとうございます、 X X X ありがとうございます、森猫。いや、ありがとうございます、森猫爆投げありがとうございます。 X、 いや、レースまだちょっと待ってね、あれちょっと待って、 Wi-Fi、 森猫センキュー、近所迷惑、どうしたらいいの。トイレでやる、お風呂場でやるか、お風呂場でやるか。いや、社長、お風呂場でやります。もう気にしないでください、社長がね、あれだね、お風呂場で行こうか。やめろよ、お風呂場でじゃあやるわ。お風呂場、そう、このこういう時のために掃除しといたから。
ここでやろうか。声でかい。すみません。森猫センキュー特命さん、ありがとう。秘密さん、ありがとうございます。秘密の投げ師さん、ありがとう。ちょっと待って、ここでやるわ。ちょっとあの声響いてるんでどうですかね。いつもの場所、いや神戸帰ってきてないです。どうですか、違和感あります？声どうすか。ただでさえ響き渡るキーキー声なんですけど。あ、大丈夫だったらそのままやる。ちさつさん、ありがとう。花火ありがとう。アンチに負けないからね、頑張るね。みんな応援してくれてるから。隣からく文句くる、うん、だから外はやめとくって言ったじゃん、うん、もうちょっと言わないで、もやってないんだから、うん、花火ありがとうございます。で、リスナーさん、とんでもない馬見つけました。ありがとうございます。あ、パルパルもありがとう。今日乗るから教えて。あのね、今日はもうこれ1点でいきます。ちょっと待ってね。あ、で、リスナーさん、ちょっとあのね、あ、もうこれ後でいっか、すいません、あと、ホイコーローも作る。あ、パルパル、ちょっとご飯、ちょっと時間あるからご飯ちょっと聞こうか。パルパル、あれも、あ、もういいか、社長戻ってる。ご飯一応あるからね。はいはい。あ、マリオさんお帰りなさい。あ、お疲れ様です。はい、マリオさんも帰ってきて、ちょっともういっぱい、4人。まあちょっともう競馬は、競馬だけやって終わろうか。すいません、競馬だけやって終わります。みなみちゃんも来てるの？ちょっと待ってね、競馬配信者なんで、とんでもない馬見つけましたんで、はい、やります。忙しい、うん。みなみちゃんほんまに来てるんですか？あの、初めましてでちょっと緊張しちゃうな。本当に来てるの？リスナーさん、え、本当にみなみちゃんも来てるの？来てたらどうするんだろう。車って 5人乗れますか？見てきて。来てないの？どっちに？来てないみたい。あ、5人乗れるんだ。で、ちょ、みなみちゃんが嫌がるでしょ。うん。5人乗れてたとしても。うん。来てないの。うん。で、リスナーさん、まあ、大丈夫だと思うんですけど、ナイス押してくださいね。よかったら。はい。もう十分押していただいてるんですけど、ナイスもよろしくお願いします。新居にいるって、もう引っ越したんだ。うん。もう引っ越しを、もうあれなんだ、住める状態なんだ、うん、あ、小白ありがとう。ナイスよろしくお願いしますね。ナイス押してください。ナイスポチ、指折れた、よろしくお願いします、はい、いや、車の中ってお風呂場でもやります。 Wi-Fi いるんですよ、うん、こっちの端末でパドックとあの競馬見ないといけないんで、すみません、 Wi-Fi が欲しいんで。調子に乗るなよって、見なきゃいいじゃん。調子に乗ってると思ってる配信わざわざ見なきゃいいじゃん。もう粘着やめてくださいね。お風呂入る？リスナーさん、もうこれも嘘褒めですか。お風呂入るんだったら入ってくださいよ。
配信切るってことですか。それだったら当然変わりますよ。もう どうする、もう いいですか、もう競馬じゃもう。もうどうしたんやこれ、もうお風呂ほんと。配信はどうするの。社長お風呂どうぞ。お風呂入ってくださいね。うん、かえちゃんお風呂入るから。はい。でこれマジで発言危ないからね。はい、じゃあ自分こっち行っときますね。こっち失礼。佐々木さんこっち来る。いや自分ちょっとあの競馬だけちょっとやってさっと終わりますんで申し訳ありません。俺もお風呂入るか。んお風呂入る、先に入る。そうお風呂もね、もうそろそろ入っていかないと。先でいい。いいよ、うん、マリオ何してる。一緒に入る。家行くって。これもらってっていいですか。何取り替えたやつ。あ、取り替えたやつ、はい、もらってく。うん、掃除機も。あ、持っていくよマリオ君。で、マリオさん、もらってっていいですか。そう、掃除機はもう1個いらないですね。選挙祝いだね。選挙祝いなんか買ってるわ、あと好きなの。あ、でもそれ持って行ってもらった方が助かります。これ処分ですもんね。で、社長すいません、うん、社長がもうちょっとなかなか言えないんで今言っときます。あの、うんうん、社長椅子があったじゃないですか、うん、でツナのもらった椅子あったじゃないですか、うん、あれも処分しましたんで、はいはいはい、でツナに返すという、うん、ことで部長山田に渡しましたんで、うん、問題ないですよね、うん、はい、それだけ報告しておきます、うん、はい、オッケー。でマリオは何、また来るの。はい、こっから10分ぐらいとかなんで。行って待ってる。ヒント与えて待ってる。行って帰ってます。で、すみません。あの、中に行って待ってる。すみません、忘れないうちに、ま、マルさん、これ荷物届いてたんで。これ、はい。あ、ありがとうございます。で、すみません。で、リスナーさん、ちょっと待ってください。まだ報告あります。社長、はいはい、これね、掃除してたら、これ、こんなん置いてたらダメですよ、部屋に。これ、なんすか？あれこれ。これ、だから貯金箱入れときましょう。これ、俺の500円玉貯金だ。これ、じゃあ、ここ入れときますね、全部。うん、よいしょ。これはいいで、入れないで。はい、これでいいから。あ、これ違います。これ僕の貯金箱。これマリオの貯金箱。僕の、はい、あ、じゃあ入れたらダメ、入れたらダメ。じゃあ、マリさんこれも持っていってください。なくなったらあれなんで。これが俺の500円玉貯金で、これマリオの貯金箱ってこと。はい、社長これはちゃんとしときましょう、うん、こんなんそのまま置いてたらなくなりますって。ダメ。はい、僕もなんか疑われるの嫌ですし。じゃあ俺がなくなったって扱っとくわ、はい、これ俺の箱だし、これ俺が管理しとくよ、うん、ちゃんと責任持って、はい、やっぱりいいリーダーだ、ね、でマリオは早めに来なきゃダメやで。はい、わかりました、はい、4時には出発しよう。4時ですね、わかりました、うん、はい、4時早くない？4時早い？じゃあ4時半にする？5時で大丈夫？うん、6時でしょ、ギリギリ行くじゃん、うん、で、あと社長すいません、今のうちにちょっと鍵なんか出てきたんですけど、これは何の鍵？掃除してたら、ちょっと、ね、これ何の鍵？これラブホの鍵じゃない。ちょ、ああ、すみません。すみません、これ見せたらダメです。ラブホの鍵誰だこれ？誰が持ってきたこれ？誰の鍵これ？見せたらダメなやつ。これラブホの鍵なんだ。誰が？これ何の鍵？で、リスナーさんまだあるんですよ。掃除してたら。いろんなの当たらないで。いや、あさるというか掃除ですよ。ちょっとやめて。そう、掃除。名刺とか、うん、そう、名刺は大丈夫です。で、ポケモンカード出てきたんですけど、これはもう値打ちあるんですか。もうなかったらもう処分。だろう、これはリスナーさん、鑑定士の人、何円ですかねこれ。ダメだよ。余計なことで、だから掃除をしてるんだろう今。これはもういいですか、うん、ちょっと言葉遣い気をつけて、母ちゃん危ないから。あ、すいません、とか、うん、TikTok。 あ、それ俺のかも。これじゃあ、俺が解放したから。どないします、これ持って。え、これでももうどんどんその言い方悪いですけど、処分していかないともう物だらけに なっちゃうんで、これだけ、もうこれはいいですか、うん、これは。で、これカード入れ、うん、あ、これね、はい。いや、余計っていうか、もう物だらけで置くとこ ないんだって、もうほんまに。余計なことっていうか、あの、一任されてるから、掃除、あの、家のことはある程度、うん、あのね、リスナーさん、そしたらもう何もこうやってやっていかないと物だらけになるんだって。俺なりにやってるんだから。 TikTok やってるから。あ、もうダメよ。すいません、もうこっち行っときます。すいません、こっちも行っときます。リスナーさん、俺なりにね、あの、はい、
出しゃばりすぎっていうか任されてるからね。ああ汗。ちょっと俺なりにだからもう入るで俺。はい、お風呂ゆっくりお風呂掃除してますんで。ありがとうございます。で社長シャンプーあるじゃないですか、シャンプーとコンディショナー、うん、あれはもうあれが好きなんですか。いやこだわりはないけど、なかったらまたまああれがじゃなくなったらまた買っときます、うんうん、シャンプー詰め替えようがないから、うん、反応するのはすいません。おかしいかな。まあでもねリスナーさん、僕もいろいろねこうやって整理して何があるとか把握しとかないといけないんでね、薬がどう薬飲みたいって言われたら薬出さないといけないし、うん、一気に言い過ぎしゃあないじゃん、社長が今しか喋る時間ないんだから、配信やってるんだから、うん、忘れないうちにね言っとかないと。お世話ありがとう、とんでもないです、はい、じゃあちょっと競馬やっていこうか。リスナーさん、とんでもない馬見つけました。今日は重賞やりません。で競馬だけやっても終わります。千里さんもありがとう。今日やるレースはそうです、こちらのレースになります。発表します、今日の本命馬、今日山帽子ステークス、山帽子賞ね、阪神の旧レース山帽子賞、とんでもない馬が眠ってました。皆さんは見つけられましたでしょうか。誰だ、あちょっと締めとこうか、 TikTok 競馬ダメだからね。だリスナーさん気をつけてね発言。あ、はい、うん、リスナーさん発表します、本命馬こちらになります。トゥルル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 3番のパッシングシャワーでいきます。まさかのリスナーさん、まさかの、え向こうの部屋声入ってる、向こうの部屋声で入ってますリスナーさん、一応閉めてますよ扉、扉閉めてますけど入ってます、聞こ、嘘でしょ。じゃあちょっとボリューム下げます。どんだけ俺声でかいの、どんだけ俺声でかいの、じゃあちょっとボリューム下げていきますリスナーさん。だから車だからパドックとレース見れないでしょって言ってんの、もう何回言うんだよ、車はだから Wi-Fi で携帯こっちの端末できるかこれ見せれないでしょ。だから今は小さく喋ってるじゃん、もう次うるさかったらもう言ってください。外だったら Wi-Fi ないんだって。今聞こえてないですか、次聞こえたらもう叩いてください。はい、いや Wi-Fi 届かないですね、さっき家の前でやってたんですけど Wi-Fi 届いてなかったっす、はい、解説はよう。でリスナーさん、向こうの音はでも聞こえてるけどね、まあちょっと気にせず行きますね。リスナーさん、まさかの樽競馬史上初です、リスナーさん、まさかの樽競馬史上初めての試みです、
これリスナーさん注目してください。なんとこのレースダート戦です。ダート戦、なんとダート戦で芝の馬買っちゃいます。芝しか芝2000の馬買っちゃいます。これありがとうございます。リスナーさん、なんでこの馬があのね人気ないのか、これものすごい強い馬なんだよ。新馬戦のレースめちゃくちゃ強かったから。なんでこんなに人気ないのかというと、ダート初だから。ダート初と、まあ、前走負けてるからね。ただリスナーさん、この馬間違いなくダート走ります。間違いなくダート走ります。リスナーさん、これなんでかというと、なんでかというと走り方があのめちゃくちゃフォーム綺麗、まあ、見てきてごらん。この新馬戦走り方がめちゃくちゃ綺麗です。俺の持論なんですけど、フォームのいい馬はダート走ります。はい、芝もダートもどっちも走ります。なのでこの馬間違いなく3着以内は来ます。で今日この馬1点勝負でいきます。バカ馬はサトノフェニックス、うん、和田龍二買えません。はい、走破時計もこれ多いとかで出せる走破時計だし。あ、かやちゃんにガチ声です。ありがとう、またよろしくお願いします。 LINE ください。はい、で今オッズ見てないんだよリスナーさん。オッズ見てないんですけど、オッズ見ますね。なんとなんと2倍つきます。単勝も買うけどね。なんとこの激弱メンバーで激弱メンバーで副賞2倍つきます。ダート走る星折り紙付きでだよ、うん、だから単服だって、うん、単服でいきますんで、もうわーわー言わないでください。しょぼくないから。これじゃあちょっとパドック見ますね。パドック見ますね。単服だってもしつこいな、しつこいなもうほんま、またイライラしてきた。もうリスナーさんもうね、結局ブロックしないようにしてるんだよ、うん、もうブロックしない方もう しつこいんだよ、もうこうやって、うん、小銭パクリ競馬とか誰のパクリなんですか。じゃあこのパッシングシャワーはこれ誰のパクリなんですかね、パクリ競馬って。あ、ちなみに西村純也から、蔵上超絶強化です。蔵上超絶強化です。西村純也からあのミルコデムーロに超絶クラジオ強化です。ありがとうございます、ありがとうございます。完全に勝ち確です。何分だったっけこれ。25分だからパドックもうちょっとしたら始まるから、あのちなみにリスナーさん、ちなみにですけど、ちょっとちなみにですけどパッシングシャワー前走本命でした。小倉2歳ステークス前走ね、小倉2歳ステークス、まあミルテンベルグ勝ったんですけどね、ミルテンベルグ勝ったんですけど、前走ミルテンベルグか、これねリスナーさん、前走小倉2歳ステークスミルテンベルグ本命